嘘は嘘であるとか見抜ける人でないと難しいものがあるでしょうね。それのニュースを聞いた時に不快感を覚えた自分に驚いた。なんすか謝罪って。嘘つくのやめてもらっていいですか。それ明らかにあってあなたの感想ですよ。なんかそういうデータあるんですか。ああそれはでもそういうふうにしか理解ができない知能の問題だと思います。ひろゆきさんってなんで今でも日本に興味があるんですか。割と僕いろんな国に興味があるんだと思うんですよね。その南アフリカの話とかもさっきしましたけど、あとそのフランスとかアメリカの話とかも今しましたけど、なんかそのまあ、例えばその日本ってこういう社会の仕組みだよねっていうのが、そのアメリカとかフランスとかでその作り方が違ってたりとかっていうのがあったりして、そのなんか人間ってこういう仕組みを作るんだみたいなのって、その日本しか知らない人って日本が当たり前だと思っちゃうんですよ。で僕アメリカに住んでたことあるんですけど、そうするとそのアメリカと日本に住んでると、アメリカと日本で同じものとで違うものっていうのがあるんですけど、どっちが正しいかどっちが普通か分かんないんですよ。じゃあその時計が2つあった場合って正しい時間は分からないんですよ。正しい時間を知るときって時計は3つ必要で、その要はそのフランスとアメリカと日本っていう3つがあると、ここの2つが一緒だからここがおかしいっていうのって、要は比較対象が2つなきゃいけないんですよ。なので物事がそのどれが普通とかどれがまあ普通っていうのもおかしいんですけど、まあどれが多数派とか知るのであれば、その時計は3つ必要だよねっていう話です。はい。派遣行員を辞めて組み込みマイコンの職業訓練を受けようと思います。33歳です。どう思いますか。職業訓練が失業保険でできるやつだとお金もらいながら教えてもらえるので、そういう意味でいくとおすすめです。なんかお金払ってやるとかでやればやめた方がいいと思います。日本から韓国に普通に入国できるのはいつぐらいだと思いますか。ビザは手に入らないという解釈をすべきでしょうか。彼女に会いたいです。なんか他の国にお互いに行って会えば、お互いにベトナムに行くとか言えば会えるんじゃないですかね。ただ相当先だと思いますよ。なんかそのまあ、信憑性があるかどうかわかんないですけど、今の自民党政権というか、安倍首相はその韓国と中国に対して、強い対応をするっていうので、そのネトウヨ的な、日本会議だったり、桃田さん、百田さんみたいな人たちが喜ぶようなことをしているので、なので今回コロナの影響を受けてない国に関しては、外交、要はうち来ていいですよっていうので、ベトナムとか、ブータンとかは、日本に来ていいですよっていうので、で本来でいくと抑えてる、そのコロナウイルスが抑えられてるのって台湾とか中国とか韓国も抑えられてるんですよ。なのでじゃあベトナムとかブータンとか台湾入れるんだったら韓国とか中国も入れるべきだよねっていうんですけど、なんかそこじゃなくてブータン優先みたいなので、その要は韓国と中国に対してはちょっと嫌がらせをしたいというのが日本の政府はあるっぽいので、そういう意味ではちょっと遅れるかもしれないですね。令和になって現在の天皇が何一つ表にできません。この中で国民が不安の中、例えばビデオメッセージでお気持ちを表明するだけでも救われる人は多いと思っています。上皇なら雲仙普賢岳の噴火や東北大震災の際に連続国民に寄り添っていましたが、今の天皇は割と無能なのでしょうか。まず上皇が優秀すぎたというのに気づいてください。今のね、上皇がなんだっけ、ナマズかなんかの新種発見しましたよね、1週間前ぐらいに。その要は天皇辞めたから時間があるんだと思うんですけど、その皇居の中にいるなんか新種かなんか見つけて、ハゼかなんか学会に発表したんですよね。本当なんかコメント詳しい人いていいな。だから要は職業天皇だったわけじゃん。だから職業天皇で、職業天皇としてはすげえ頑張ってたんだけど、まあ平成って時代的にはちょっとなんか良くなかったよねと言われるんだけど、そう言っても天皇頑張ってたんだけど、辞めた瞬間ハゼの新種発見みたいなさ、要は動物学者の仕事じゃんそれみたいな。だすげえ優秀だったんだと思うんですよ、上皇。だから天皇じゃなくても全然やっていける人だったと思うんですよね。っていうのがあって、そのまず上皇そもそも優秀すぎ問題っていうのがあるので、みんながみんな上皇みたいにできると思うな。もともとその天皇家ってそんなに優秀じゃないんですよ。言っちゃ悪いんですけど、大正天皇とかいらっしゃるのをご存知かもしれないですけども。で、昭和天皇もね、割と最近宮内庁の人のメモとか出てきて、結構ひどいこと書いてるんですよ。なので、昭和天皇もろくでもねえよな、みたいなのもあったりして、そういう意味でいくと、あんまり優秀じゃない天皇家の中で、上皇結構優秀なんですよ。
ただその昭和の時代にその経済が上がってって、でその平成の時代ってそのそんなに経済がうまくいかなかったので、平成時代はあんまりいい時代じゃなかったよねみたいに言われるかもしれないんですけど、まあそのテニスできるよねじゃねえよでもその上皇自体は結構あのそのミスをしないっていう結構優秀なことをやったんですよね。あの偉い人ってね、大体ミスするんですよ。だからあのタイの新しい国王とかも若いうちにやんちゃしすぎてて、今は全然それを表に出してないんですけど、そのあのプニポン国王が倒れた後にそのあのまああの俺国王になるわって言ってなんかその腹出してそのあの北京ビキニって言われるなんかあの T シャツの腹を出して歩くっていうのを割とそのやってる人で、で入れ墨も入ってるわみたいなので、おいおい大丈夫かよこいつみたいな感じになったんですよね、今のタイの国王は。まあ、そうは言っても今は結構あのまともな感じでそういうことはもう外では出さないんですけど、なのでやっぱりやりがちなんですよ皇族って。でちょっと前にあのなんか皇族で女の人でなんかイギリスかなんかに留学してて、そのミクシーかなんかに日記書いててなんか泥酔したみたいなので、それが流れたみたいな人いたと思うんですけど、っていう感じでその皇族ってたまたまそのそういう家庭に生まれただけで、本人が優秀かどうかってあんまり関係ないんですよ。要はその優秀だから天皇になったわけじゃなくて、天皇の血筋を引いてるから天皇家にいるだけじゃないですか。なのであの確率論で言ったらやっぱりあの優秀率は低いんですよ、残念ながら。だってほらあの優秀な人を集めて天皇にしましたって言ったら必ず優秀になるけどさ、この血を継いでる人を天皇にするって言ったら優秀になるかなんか分かんないじゃん。なのであの基本優秀じゃないよねっていうのはもう仕方ないですと。でその外から血を入れるっていうので、結婚相手が優秀だった場合はその子供は優秀になる可能性ありますよ。でもともとその天皇制ってあの側室いっぱいいたんですよ。要はその、あの、男の人と女の人一対一だったら、一生にやっぱり一人二人しか子供生まれないじゃないですか。で、まあ、女の子二人になったら男の子生まれないよねっていうのもあって、なので、その側室っていう制度があって、まあ、江戸時代だと大奥みたいな感じで、奥さんいっぱいいて、で、男性が子供いっぱい作って、で、そのいっぱいできた子供の中から、あの、まあ、長男だったらいいんだけど、長男が超絶無能だったら次男にするみたいな形で、少なくともいっぱい子供を作る中で、優秀な子供のその後継者として即位させてその天皇にするっていう形で天皇の平均レベルを上げてきたんですよ。いやその天皇の血筋っていうのに縛られるんだであれば、天皇がいっぱい子供を作ればその優秀な子供をその保険すればいいじゃんっていうので、なので天皇制の維持って側室とセットじゃないと成立しないんですよ。なのでその天皇だけどうせその日本の法律に縛られてないんだから一夫多妻にする制にすればいいと僕は思ってるんですけど、要はほら日本人じゃないじゃん天皇って、上皇もだけど、あの僕ら日本人なんですけど、でその日本の象徴天皇って言ってるんですけど、あいつら日本人じゃないんですよ。あと要は日本人ってあの日本人かどうかってパスポートを持っていて日本の国籍を持ってるかどうかなんですけど、残念ながら天皇家の人って日本の国籍とか日本の住民票を持ってないんですよ。だって名字ないんだもん。なので、要は、その、日本の代表ではありながら、実は日本人として、その、ルールに縛られてなくて、日本の法律に縛られてないんですよ。要は、概念的に日本人の代表っていうのがあって、法律上の日本人ではないんですよ。なので、日本人の法律に縛られる必要ないので、一夫一夫制も、その、要は日本の法律でだと、例えば一人の旦那さんがいて、あの、奥さん三人って多重婚っていうので違法なんですけど、要は日本の法律に縛られる必要ないので、天皇家って奥さん5人10人迎えてもいいんですよ。だって日本人じゃないんだから。例えばほらあの中東のじゃあサウジアラビアの偉い人が来て奥さん10人いますって言っても別にどうでもいいじゃないですか、日本人じゃないから。なのであそういうシステムの国でそういうルールでやってるんですねって話じゃないですか。なので天皇制自体も別に奥さん10人迎えてもいいんですよ、だって日本人じゃないんだから。っていうのでその奥さんを10人迎えて子供をいっぱい作った方が天皇制は維持できる可能性があると思うんですよね。要はその天皇制を維持したいっていう話をもしやるのであれば、やっぱり子供を、まあその男系を維持したいのであれば、その男性の天皇を維持したいのであれば子供をいっぱい作るしかないんですよ。でも子供をいっぱい作るためには残念ながら奥さんをいっぱい作らないと人類的にはかなり難しいんですよ。
あの、タージマハールにいた、あの、ムムターさんっていう、あの、奥さんがいて、タージマハールってあの、インドの割と有名な宮殿があるんですけど、で、あれってあの、ムムターさんっていう奥さんを祀るための、あの、まあ、お寺というか、その、建物なんですけど、ムムターさんね、確か13人かなんか子供産んだんですよね。要はその、まあ、相当旦那もひでえなと思うんだけど、なんかその10代のうちに結婚して、毎年毎年子供を産んで、13人かなんか産んで亡くなっちゃったんですけど、っていうぐらいのその、要は、バカバカ産みますみたいな奥さんと、バカバカやりますみたいな旦那さんだったらいいと思うんですよ。でも天皇家の人も大体普通の人なので、その、やっぱり奥さん、その奥さんというかその皇后も、一人か二人しか産めないんですよ、子供。でもその男系で天皇制を維持しようとすると子供いっぱい必要なので、そうするとそのムムターさんみたいにあのバカバカ子供を産む奥さんにするか、奥さんいっぱい並べるかっていう側室制度にするかっていう二択だと思うんですよね。あ、本当はあの言葉遣いすいませんあの見なかったことにしてください。あの不敬罪で、はい、すいません。そうですね、よかった僕日本にいなくて。